松尾芭蕉奥の細道月日は白帯の価格にして雪来う年もまた旅人なり船の上に生涯を浮かべ馬の口らえて老いを向こうる者は日々旅にして旅を住みかとす個人も多く旅にしせるあり 世もいずれの年よりか、変運の風に誘われて、漂白の思いやまず、海浜にさすらえ、小僧の秋、交渉の葉奥に雲の古巣をはらいて、やや年も暮れ、春たてる霞の空に、白河の関、小園と、 そぞろ神の者のにつきて心を狂わせ、道祖神の招きにあいて、取る者手につかず、桃引きの破れをつづり、笠野を付け替えて、三里に急すうるより、松島の月、まず心にかかりて、住める方は人に譲り、三風が別所に移るに。 草のとも、住み変わるよぞ、ひなの家、表八区を、夜の柱にかけおく。